休憩前に引き続き会議を開きます。日程に従い一般質問を行います。順番9、10番森下君。10番森下君。皆さんこんにちは。お昼トップバッターですが、よろしくお願いをいたします。それではただいま議長のお許しをいただきましたので、通告に従い一般質問を行わせていただきます。今回の一般質問としまして、子どもの弱視対策についてお聞きいたします。人間の視力は生まれつき備わっているのではなく、乳幼児に物を見て網膜にピントのあった像を結ぶ刺激を繰り返すうちに視力を獲得することができ、およそ6歳から7歳くらいまでにほぼ大人の視力になると考えられています。この視力の発育の重要な時期に何らかの原因で視力の発達が途中で止まってしまい、眼鏡をかけても視力が出ない状態を弱視と言います。弱視の治療は早く開始するほど効果は速やかに現れます。8歳になるまで治療されていなかった弱視は、原因を問わず完全に治癒することはほぼ期待できないと言われています。弱視を効果的に治療できなかった場合は、弱視の目の視力は永続的に改善されないということがあります。子どもの視力の将来を左右する本視の検診における弱視の発見率と検診のあり方について、当局のお考えをお聞きいたします。1、3歳児検診、就学前検診における弱視の発見率と検診はどのような内容でしょうか。2、3歳児検診の受診率はどうでしょうか。また、未受診者に対する対応はどうでしょうか。3、保育園、幼稚園、子ども園での視力検査は実施しているでしょうか。次に2項目目になります。須田地域の小学校指定校についてお尋ねいたします。近年、須田地域は住宅開発が進んでおり、小学生のいる家庭も増えてきています。現在、下草の子どもは須田小学校に通学しており、木の控え台の子どもは須貝原小学校に通学することになっています。距離的に通学する学校は反対になるのが望ましいと考えますが、当局のお考えをお聞きします。以上のことをお聞きしまして、私の第1回目の質問といたします。10番森下君の質問項目1、子どもの弱視対策に対する答弁を求めます。建国支部長。まず平成27年度における3歳6ヶ月児検診における弱視の発見率と検診の内容についてお答えします。平成27年度における3歳6ヶ月児検診の受診者は416人、弱視の疑いがあると診断された子どもは2人、発見率は 0.48% でした。3歳6ヶ月検診では保護者アンケートの質問項目中に、平成10年より目と耳の項目を増やし弱視の早期発見に努めてきました。内容としましては、家庭でできる視力測定と目に関する質問項目に答える形をとっています。発達に課題のある子どもや目に関する質問項目に回答せずに検診会場に来た場合などは、検診会場で保健師や看護師が視力検査を実施します。その結果を見て診察した医師が最終的に判断し、必要があれば紹介状を発行し、医療機関への受診を進めています。また、3歳6ヶ月検診だけでなく、
3歳6ヶ月健診遺伝においても、乳幼児期からの訪問や健診、健康相談を通じて弱視以外にも視力に影響する可能性のある斜視や遠視が発見されることもあり、保健師が医療機関に紹介をするか、あるいは次1回実施している盲学校教育相談の勧奨を行うか判断し、保護者へのアドバイスを行っています。また就学前健診においては、就学時健診診断マニュアルに基づき、ランドルト感などの指標を用い 0.3、0.7、1.0 の3つの指標により判定する視力検査を実施しています。その結果をもって 0.3 未満の視力の子どもの保護者に連絡を取り、眼科専門医の受診を勧奨しています。なお、平成27年度受診を勧奨した子どもは487人中1人で、発見率は 0.20% でした。次に3歳6ヶ月時健診の受診率ですが、平成27年度は該当者444人中受診者416人で、受診率 93.7% でした。未受診者の対策としては、まず2ヶ月後の健康受診の通知を行い、未受診の場合には地区担当の保健師が一人一人に連絡を取り、状況を把握するようにしています。保護者への連絡のつかない場合もあり、所属している可能性のある保育園や幼稚園、子ども園に連絡を取り、園から検診を進めてもらうこともあります。また保育園、幼稚園、子ども園については視力検査を実施していないのが現状ですが、4歳児を中心に視力測定を実施していく方向で検討します。具体的には、乳幼児の LED 式視力検査機器等も販売されていますので、各園持ち回りの形で実施できればと考えています。弱視は早期発見早期治療が原則であり、視力が発達する乳幼児期の視力検査は重要であると考えております。森下君、最初もありますか。森下君。はい、ご答弁ありがとうございます。それでは、再質問をさせていただきたいと思います。先ほど部長からも、ご答弁いただきましたように、弱視は早期発見、早期治療により、視力が向上できると、上がってくることができるんですが、6歳の臨界期を超えてしまいますと、治療が難しくなります。ですので、3歳児健診の、そこでですね、視力をしっかりと見ていただくということはとても大切になってくると思います。で、先ほどもありましたように、発見率、4% だったですかね、はい、2人のお子さんが見つかったということでありますが、これは、内容的にはですね、アンケートを実施して、保護者の方にアンケートを実施して、で家庭でですね、実際に、視力検査をしてもらうということだと思います。ですので、その視力検査の内容、家庭でどんなことをやって視力検査をしているのか、その辺も少し詳しく教えていただけますでしょうか。健康福祉部長。はい、3歳6ヶ月時健診の以前に、3歳児視力検査のお知らせ、というふうな、いわゆる3歳6ヶ月時健康審査アンケートの中にですね、視力検査のお知らせという項目がございます。その中ではまずこの検査の必要性ですね、そこら辺りをご説明し、実際にこのアンケートの中でいわゆるこの C、どちらが空いてますかというふうな白い紙を添付してございます。その紙を利用して
まあ、最終的には 2.5 メーター離れたところで、お子さんの片目をガーデ等で隠して、まあ、家族の方がどちら空いてますかというふうなことで確認をしていただく、その結果をアンケートに記入していただく、あるいは気になっているところ、例えばですね、右目と左目が別々、いわゆる斜視の傾向があるかどうか、あるいはテレビに近づいて見る傾向があるかどうか等々の日常生活上のアンケートも、記入していただくと、項目も記入していただくというふうな事前アンケートを持って、まあ、3歳6ヶ月検診に臨んでいただくということになってございます。山本久君。はい、ですので今お聞きしておりますと、その検診会場に行って実際に、視力検査をやっているわけではないということだと思います。結果アンケートで書いていただいていない方では、先ほどありましたように保健師さんがやっていただくということでありますが、家庭で、そのいわゆるこの C ですね、我々 C としかわからないかもわかりませんが、よくあるこの検査のこのマークですが、これランドルト管というらしいですが、ランドルトという医者が見つけたので、発見したというかやり始めたので、そういう名前がついているそうですが、これを3歳児に見せてどっち空いてるというのを家庭でやるということなんですね。ですので、果たしてこれが分かってもらえるか、3歳児によってというふうに思うんです。ですので、それを家で 2.5 メーターしかも離れて片目を押さえてやると、お母さんが一人でやるということになれば、少しちょっとこの信用性というのが果たしてどうなのかなというふうなことも考えるんです。で、その結果を持ってアンケートを持って検査所 3歳児検診のところに行ってですね、で、その内容をその担当のお医者さんが判断して、この子は弱視ではないですよと判断されるということだと思います。果たしてそれで、見つかるのかなというのも私もちょっと疑問に思うところであります。3歳児の方、奥さんにこれを分かってもらえるというのもすごく思いますし、そこで検診していただいているお医者さんというのはいわゆる内科医のお医者さんだと思いますが、その辺いかがですか。健康支部長。まずこのアンケートにおけるこの3歳児視力検査のお知らせのところ、もう少し詳しくお説明いたしますと、まあ、手順がかなり詳しく書かれてございます。まず明るさ、楽に本が読める程度の明るい部屋で、まず1メーターぐらい離れて、大きい、2つはランドルト感があるんですけれども、まず大きいので、これを回してみて、お子さんに見せて、指で示すというまず練習的な行為がまずございます。それから小さな方のランドルト管を用いて 2.5 メーターできるだけ正確に測ってやっていただくということで、保護者の方も実際やっていただける方はこれをきっちり読まれて、それをもってアンケートに記入していただくという手順でございますので、かなりの精度は期待できるのではないかというふうに考えております。それからちょっと内科医さんになろうかと思います。ちょっとその辺は確認してございません。10番森下君。ありがとうございます。ですね、まあ、家庭でやっていただくのももちろん大事なんですが、その検査場でやはり実際にそこでもやっていただくということは、やはり時間的にとかいろんなその面で保健師さんにやってもらうということは難しいんでしょうか。他の自治体では家庭でもやって、この会場でもやっているということもあるみたいですが、その辺いかがですか。健康支部長。その点につきましてはちょっと確認してございませんので、一度調査して再度検討してみます。10番森下君。はい、その3歳児検診の時、多分お医者さん、ちょっと私も言っていませんでしたので、何科医のお医者さんかちょっと分かりませんが、例えば、まあ、多分内容的を見ると、中身を見ると、内科医の先生かなというふうにも思ったりはするんですが、眼科医の専門の先生でない場合、その3歳児のそのアンケートを見て判断してもらうということは、とても難しいんではないかなというふうにも思いますし。今日は管理者もいらっしゃいますので、そのあたりお医者さんの立場としてですね、
そのあたりの判断、ちょっと、実際に見られてないので、何とも言えないとは思うんですが、突然にちょっと振らせていただいて申し訳ないんですが、その辺のご意見、もしありましたら、お聞かせいただけますか。病院事業管理者。私もあの学校検診、あるいは幼児、この眼科の検診はしたことないんですが、それでですね、一応、眼科医に一応訪ねました、橋本市民病院の。それでですね、幼児用 の、その視力表というのは、先ほど あのランドと館以外にですね、昆虫とか動物とかっていうことでやる視力表というのもあるそうです。で、あの橋本市民病院ではそういうその3歳児の時の、検診で引っかかった人、あ、子どもさんが、一応紹介されて、よくあの見させてもらっていると、そういうことなので、一応その3歳の時 の、 その、検診、これはあの先ほどの答弁にもありましたけど、検診会場で保健師や看護師が視力検査を、実施するというようなことで紹介されてくるというふうに、一応私が、尋ねたところでは申しておりました。そういうことで、この視力検査で引っかかってくれば、紹介されてきて、問題ないのかな。ただ、そこでその受診されてないようなお子さんがおられると問題かなと、そんなふうなことを、一応聞きました。以上です。10番森下君。ありがとうございます。突然ちょっとあの質問させていただいて申し訳ございませんでした。ですので、やはりあの先ほどあのちょっと、管理者からお話もありましたように、この C というこのマーク、やはりなかなかこう3歳児さんにはちょっと大変じゃないかな、判断してもらうの大変じゃないかなというふうに私も考えておりました。でこのことをですね、いろいろと、調べておった中でですね、福岡県の飯塚市というところはですね、視力検査キットというのをですね、家庭に配布をしているそうです。対象者の方の家庭に配布しているそうです。その内容というのは、この C ではなしに、それ先ほどおっしゃっていただいた多分 A なんですね、 A のカードを使っているということでありました。で、そのカードを見て、この A は何かなという形で多分聞くんだと思うんですが、実際に私もこの飯塚市の担当の方に電話して聞いてたんですが、やっぱりこの C というこのランドル館と館だけだと判断しにくい子どももいてるということだったので、そういった絵のカードというのも送らせてもらってますということでおっしゃっていただいてました。ですので、そういうことも一つの手かなと思いますけども、その辺、突然ですがこういうことも考えていただけたらなと思うんですが、いかがでしょうか。健康福祉部長。はい、あの、現時点ではですね、こういうランドルト館を用いて、ご家庭で、まず1メーターぐらい離れて大きな輪を見せて、練習をして 2.5 メーターでということで、絵なんかもイラストなんかも入れて、やり方も、書かせていただいてます。それをもってアンケートに、検査できましたか、小さい輪の切れ目が両目でまず見えましたか、小さい輪の切れ目が右目で見えましたか、左目で見えましたかと、一つ一つに、はい、いいえで一応記入していただくというアンケート、これを提出していただくということでございますので、ここに、まずはいと書かれている場合はまず間違いはないのかなと、まずこれはそう思います。次に、はいと言いが入ったときには、当然、看護師がまたスクリーニングという意味合いで、検査するのかなというふうに思っております。今あのご指摘ご提案のいただいた件については、再度うちの方で調査して検討させていただきたいと思います。10番森下君。はい、ありがとうございます。一応調査、そこのですね、自治体のさんにもちょっと聞いていただければなと思います。私も聞きましたところ、周りの他のその飯塚市の周りの自治体も同じように絵カードを使っているということでありました。ですので、他の自治体でもやはりそういう効果が確認できているんだなというふうにも思いましたので、一度確認をまた調査していただければと思います。ですので、やはり家庭でなかなか見てもらうというのはですね、検査するというのはなかなか難しいんではないのかなというふうにも思っています。ですので、
本来でしたら検査会場で、実際に保健師さんでも結構ですが、こういった、カードを使って、A のカードでも、まあ、ランドル館でもいいんですが、やって、実際に検査をしていただくというのが、理想だと思うんです。ですので、そのあたりも、もし可能であれば、まあ、先ほどね、保留ということでありましたので、まだ一度、そのあたりも検討していただければなというふうに思います。ですので、まあ、受診率、2番目の受診率につきましては 93% ということでありましたので、さらに、その、未受診者に関しましても通知を出したり、実際に直接連絡を取ったりやっていただいているということでありますので、やはりここで見つけられないと、やはりなかなか子どもさんにとっても、就学前まで見つけられないということになりますので、ぜひともここは 100% に近いようにまた ご努力いただきたいなと思います。ですので、3歳児検診の次、就学前検診の間でですね、もう1回ぐらいに検査をしていただければありがたいなということで、本来でしたらそこでそういう健康診断があればいいんですが、なかなか集めるのも大変だなというのであれば、3番目の保育園や幼稚園、子ども園の中でやっていただければ、見つけやすいんではないのかなというふうに思って質問させていただいたんですが、先ほど、ご答弁ありましたように、実際にやってみようということで実施してみたい、その検討したいということでありましたので、ぜひともここはやっていただければなというふうに思います。で、そういうふうに園の方でも努力をしていただきながら、まあ、少しでも弱視の子どもさんを早く早期見つけたいという思いもあります。子どもの何気ない仕草の中に、そういった弱視の傾向といいますか、サインが含まれていると思います。例えば、テレビや絵本を見るときに頭をこう傾けたりですね、首を傾けたりする癖があるとか、あとはつまずきやすいとか転がりやすいとか目を細めやすいとかいう形の、いわゆるそういった、こういう疑いがあれば、仕草があれば弱視の疑いがありますよということの啓発をまた頑張ってやっていただきたいなと思うんです。そういった啓発チラシなどをですね、弱視の疑いがありますというふうなことを保護者の方に今現在伝えていただいているかどうか、その辺いかがですか。健康診断、その点につきましては、この先ほどの例えば3歳6ヶ月時健康診査アンケート、この中でもそういう趣旨をお示ししております。また答弁の中でありました就学時健康診断マニュアル、この中にもその趣旨が、まあ、示しております。それと、まあ、気になる方につきましては、いわゆる保健師等が訪問して、各種機会で、まあ、そういうご指導をしていくということになっております。10番、森下君。ありがとうございます。ですので、このようなすべて集まってですね、やはり少しでも早く弱視の子どもを見つけたいというのも私の思いでもありますし、皆さんの思いでもあると思います。まあ、まあ、繰り返しにはなりますけれども、最後に、弱視であるにもかかわらず、年齢が13歳以上になってしまうと、脳の視覚中枢という発達がもうそこで終わってしまいます。ですので、それ以後、どんな眼鏡をかけて矯正したとしても、視力は一生戻らないと。十分に得られないということになりまして、その後の今度、就労に対してとかですね、あと、自動車の免許を取るにしても、その方の、まあ、人生といいますか、そういう中で支障が出てくる、大きな損失になるということでありますので、行政としましては、3歳児検診だけではなく、一人も見落とすことがないように検診でですね、もうさらに努力をしていただきたいのとともに、私も3点、あと3点、ちょっともう一度お願いをしたいと思います。一つはですね、3歳児検診の時に、やはり、眼科医の専門医の方がですね、あとは視能訓練士さんというのがいらっしゃいます。これは視力の視に能力の能で訓練士、視能訓練士という方がいらっしゃるんですね。この方は、視能訓練士さんというのはですね、さまざまな視科の検査を行って、眼科医に適切なデータを提供する、そういう専門家であります。そういう視能、そうですね、視能、ごめんなさい、視能訓練士さん、はい、そういった方が来ていただくか、または一般の眼科医さんをこの3歳児検診で来ていただけないか、それが無理だとしても、検査会場でですね、一度、視力検査をですね、実施していただきたいと、
家庭でもやっていただいて、その会場でもやっていただきたいというふうに思います。で、2つ目に、家庭で先ほど検査しやすいような検査キットですね、視力検査キットをもう少し改善、もし可能であれば導入をしていただきたいというふうに思います。で、3つ目に、先ほども最後に言いましたように、保護者の方に対して早期に目の異常に気づいたら、まずは眼科の方に行ってくださいということを、啓発をですね、しっかりとやっていただきたい、早急に検討していただいて、体制づくりをお願いしたいと思います。その辺もし最後にありましたら、よろしくお願いします。健康福祉部長。はい、一度、今、ご指摘の3点につきましては、調査検討いたしまして、一回検討してまいりたいと思います。自分森下君、はい、よろしくお願いします。それでは1項目目は終わりたいと思います。次に質問項目に、須田地域の小学校指定校に対する答弁を求めます。教育長。小学校区の適正な通学範囲についてお答えします。この件については、昨年度の12月議会の一般質問とも関連しますが、学校指定校については、橋本市公立学校通学区域に関する規則に定められており、それぞれの区域によって就学する学校が決められています。現状としましては、通学距離を基本として、区自治会単位での校区設定を行っています。議員小田田氏の須田地域の通学区域でございますが、下草の子どもたちは従来から須田小学校に通っており、平成23年5月の須田地区区長会において綾野台小学校区についての説明をさせていただいたときにも、須田小学校区を分けるような校区設定はしたくないとのご意見をいただき、須田小学校へ行くことの同意を得て現在の状況となっているところです。またその時、下草から境原小学校への就学の案もありましたが、昔からの須田地区との付き合いも強いとの意見もあり、須田小学校に決定されています。また木の光台は境原小学校が就学指定校に指定されています。木の光台から境原小学校までの距離は約2キロで、木の光台から須田小学校までも約2キロとほぼ同様の距離でありますが、徒歩通学での安全面を考慮して境原小学校が一番適している学校であると考え、就学指定校を境原小学校と定めています。現在当地域の小学校指定校の変更については考えていません。10番森下君、最初もありますか。10番森下君。はい、ありがとうございます。そうですね、平成27年12月の19番議員も同じような内容でございましたので、重なるところがありますが、やはり、私も、19番議員も、別の方からご質問を受けたと思いますし、私も別の方から木の光の方からご質問を受けました。で、なんとかならないものかと思いまして、今回また質問をさせていただきました。で、先ほどのお話にありましたように、距離や校区ということもありました。で、あるならばですね、木の光台というところはですね、もともとは下草や山内になっておったんではないかなと。今は木の光台という校区になりますが、もともとは山内か下草になったんではないのかなと思いますが、その辺のお考えはいかがでしょうか。教育長。はい、お答えします。境原小学校における橋本市公立学校通学区域に関する規則で、は、境原小学校は、境原、それと杉尾、細川、尾峰台、そして
都市再生機構による橋本須田土地区画整理事業の区域内という形で、限定をしております。で、下草につきましては先ほど答弁させていただいたように須田小学校という形で区域を決定させていただいておりますので、今言わさせていただきました木の光台につきましては都市再生機構によるという区域設定で対応しております。10番森下君、はい、確かに、開発地域ではございますが、もうやはりその開発する前は山内か、下草であったと思います。あの地域見ていただいた地図見ていただいたら分かりますが、木の光台の周りみんな、須田小学校に通ってるんです。でそこの部分だけの子どもさんが境花に通ってる。これっていうのはすごくいわゆるその地域コミュニティが破壊されてるんじゃないかなと私は思います。昨日 あのご質問の中に学校選択制の話が出ておりましたが、その中にも地域が希薄になる問題があるので、学校選択制は導入しないとかいう話もありましたが、木の光台の子どもたちの横におる下草の子どもたちと、まあ言えば友達になれないわけです。まあそら学校以外ではなれますよ。でも学校でなれないです。そうですよね。で境原小学校っていうのは中学校は君東中学校ですね。で須田小学校は須田中学校、もうずっとお友達になれないというか同級生になれない。これというのははっきり言ってちょっとおかしいんじゃないかなというふうに思います。いくらこう距離や言うてもですね、距離は先言いましたよね、同じ距離ですよね、ね、ですよね。で区域がそこだけ違うと、真ん中なんかドーナツみたいに空いてるというのはですね、いくらこう境原のその小学校のその規則で、須田のそこの開発地域がそこになると言ってもですね、これはまあ言えば大人の論理みたいなところがありまして、子どもたちにとっては子どもたちを第一に考えればですね、友達の関係考えればコミュニティを考えればあの地域があそこのなんで境原に行かないといけないのかなっていうのがすごく疑問に思うところなんですよ。そのあたりいかがでしょうか。教育長、まず通学の経過の問題がございます。木の光台から境原小学校も議員もう何回も、自動車等で走られてると思うんですが、まっすぐな直線で、境原小学校まで、通学することができます。須田小学校につきましては若干、道路を渡ったり、する部分があります。そういう通学の安全面での規定っていうのも、十分配慮された上での、通学区域内の決め事だと、このように私自身は判断しております。10番森下君、はい、すごく教育長つらいお立場やと、お立場やと思うんです。教育長この辺りでお住まいやというふうにもお聞きしましたですけども、よくご存知だと思います。安全面もうその面も前回の質問の中にありまして、あそこを渡るのは大変だということもあって今は信号が出来上がりました。ですので横断に関してはすごく渡りやすくなったと思いますし、大きな道を降りて須田小学校に行くにしても垂水区の子どもたちはそこを通学しているわけでありまして、通学路がそこが危ないというのであれば垂水区の子どもさんらも危ないんじゃないかなと思います。ですので距離を優先するのか、地域コミュニティを優先するのかという意味であれば、私は地域コミュニティを優先すべきだと思うんですが、そのあたり、いかがでしょうか。教育長、確かにコミュニティ非常に大事だと思っています。地域的に言いますと木の光台から、北の方に下草が位置すると、ただ木の光台が今住宅等についても徐々に、建てられています。木の光台から、境原小学校に現在は5名の児童が、通学をしています。でこの児童の数がより一層増えることによってのコミュニティっていうのは、
誕生できるのではないかと、そのように私自身は思っています。で、下草につきましては平野山内下草という従前からのコミュニティの付き合いっていうのは非常に強いものがございます。ここの部分につきましてはやはり須田の方へというふうに考えています。10番森下君。もうここは堂々巡りになりそうな気がしておりますんで、実際にですね、やっぱり会話しているのは子どもたちであって保護者さんであって、やっぱり疑問に思うから我々にも相談をいただけるんだと思うんです。で、先ほども12月の一般質問の、教育次長の答弁の中にもありましたように、須田区長会で、区長の中で分かれないようにという お答えやったということでありますが、ここにお住まいの親御さんにとっては区よりもやはり子どもの安全や距離やコミュニティやというのが私は先に立つんではないかなというふうに思います。そうです答えてしまいましたが、その辺木の控え台の方にアンケートを取っていただいたらと思うんですが、そのあたりいかがでしょうか。局長。はい、アグリーメントどう取っていくかということだと思っています。私たちもで、ただ指定校のいわゆる指定校変更という制度もございます。例えば、下草から日の光台にお家を建てたと、でその中で日の光台から境原へ通っている子どもさんがいる、通わなければなければという表現はいいんかどうか分かりませんが、でそういう場合に従前下草でコミュニティを形成してきたという経過があるならば、指定校変更の申し出していただいて指定校変更するということは可能でございます。ただ5人の子どもたち児童が、やはり私自身は仲間意識を持って境原で頑張っていただきたいというのが本音であります。一度5人の子どもさんたちの保護者に、お聞きをする機会も設けていきたいと、それは思います。はい、10番森下君。ありがとうございます。そうやってアンケートを取っていただく機会を取っていただくということであります。今通っていただいている子どもさんは、まあ言えばですね、今変わるというのはちょっと大変だと思うんですよ。これから通うお子さんの方がはっきり言いまして大事じゃないかなと思うんで、子ども園に通っているその木の控え台に通っているお子さんがいたらですね、その方にアンケートを取るというのもちょっとお願いしたいなというふうに思います。まあ、コミュニティが大事だということでありましたけども、下草からですね、須田小学校までは 2.8 キロです。私が測った中ですけどね。で、下草から境原小学校までは 1.4 キロです。倍の違い、倍が違うということです。果たしてこれを、コミュニティだけの話で片付けていいのかなというのもありますし、保護者さんにとってはやっぱり近いところの方がいいんじゃないかというのも、それはその気持ちも分かります。で、大体その木の控え台からですね、下草2キロとおっしゃってます。ごめんなさい、木の控え台から、境原小学校まで2キロって言ってましたですね。はい、2キロです。で、2キロ歩くとなりますと、大人のスピードで歩きますと時速 4.8 キロで歩くとして2キロは42分。子どもさん、大体これは、平均ですが時速 3.6 キロで歩くとしたら55分かかります。55分子どもさん歩く、結構大変じゃないかなと思うんです。2キロ、結構我々2キロって今車で乗ってますからあんまり意識はないかも分かりませんが、この市役所から2キロ歩くとなるとどこまで歩くか、向こうの方に歩いていきますと紀伊山田の駅まで歩くということになります。我々大人でもあそこまで歩けと言われたらちょっとしんどいなと思う中、毎日その距離を歩くというふうになれば少しこれは子どもさんにとっては大変じゃないか、特に低学年の子どもさんにとっては2キロ歩くというのがすごく大変ではないか。まあ、2キロというのは私も測ったんですが、木の光台のバス停から小学校まで、だそのそこバス停からまだ木の光台の中に入ってくると入らないと自分の家に行けませんから、まだ500メーターぐらい歩かなあかんというふうになります。そういった意味で2キロ歩く、まあ、2キロ以上歩いているわけです、子どもさんにとってはですね。
で、それは大変です。先ほども言いましたように、下草の子どもさんも歩くのは大変なので、今、バス通学の補助が出ています。ですので、木の光大の生徒さんも境原に行かないといけないのであれば、バス通学の費用の補助ができないかなというふうに思うんですが、その辺いかがでしょうか。教育長。はい、補助以外に、まず最初に私の思っていることをちょっとお話しさせていただきます。歩くということについて、これはすごい私自身は、大変子どもたちの発達にとっては必要なものであると考えています。歩くことの大切さっていうのは、従来何よりも僕は大切である。で、将来子どもたちが生きて働く場面の原動力にもなる、そういうふうに考えています。つい先ほどですかね、北海道の方で子どもさんがっていうことがありまして、無事に見つかってよかったわけですけれども、その子どもは2キロ以上ぐらいを歩いて通学していたという体力面の強さがあったというのも言われています。そういう意味で歩くことをまず私自身は大事であるということをまずお話をさせていただきます。続いて、通学補助でございますけれども、適正規模適正配置の方針が出たところで通学補助についての検討が入りました。で、中学生は5キロ、小学生は3キロという通学補助を行うということでございます。で、下草から須田へ行っている子どもたちは 2.8 から9ぐらいの距離になろうかと思います。ただこれにつきましては、充電からの、バスの、利用でございますので、実際は3キロ未満なんですけれども、ここの部分はあるんですが、それはまあここ今回の議題ではありませんので、木の光台から尾峰台に、境原に行く子どもたちについての2キロについては通学補助は考えておりません。10番森下君。はい、すごくここ矛盾が多いところやなと思います。先ほどからお話してたように、境原の子どもさんらはバス通学で行けてる、でも木の光台の子どもさんらは行けないと、まあ、その距離の問題があると、そう決まっておることかも分かりませんが、それがあるということもありますし、先ほどありましたように木の光台だけがそのまあ言えば孤立している状態になっているという状況も考えまして、これからですね、この地域、木の光台のところの地域を考えるのであれば、少しそこはこうより柔軟に考えていただければなと思うんです。というのは最近、木の光台の地域、皆さん見ていただいた方いらっしゃるかどうかは分かりませんが、一度見に行っていただいたらと思うんですが、以前はポツンポツンとしか家が建ってませんでしたが、今結構今建ってきてるんですね。ですので、境原に通うそういう子どもさんも増えてくると思います。ということは、こういった質問というか、ご意見というのをどんどんいただくことになってしまうと思うんですね。そこをどうやってこう説明できるのか、我々もそうですし、教育委員会もそうだと思いますが、やはり子どもたち、あそこに木の光台に家を買って、子どもたちを安心安全に、通わせたいと思う親御さんがいらっしゃるのであれば、そのあたりですね、木の光台の生徒さんにもバス通学を認めてですね、もう一度そういうふうな、下草や木の光台のその生徒さんの保護者の方の声をもう一度聞いていただきながら検討していただきたい、改善していただきたいと思いますが、そのあたりいかがですか。教育長。はい、まず私自身考えていませんのは、学区の選択制は考えておりません。だから自由選択というのは考えておりません。で、やはりコミュニティっていうのは大事な存在ですので、同じ方面に同じ学校へ行くのが、適正であろうと、このように考えます。じゃあ、今、下草の子どもたちにつきましては、先ほど須田小学校というお話をさせていただきました。これにつきましても、新しい時代っていいますか、綾野台小学校ができてから4年経過してきています。一定のアグリーメントを取っていく必要はあるんかなと思います。同じように、木の光台の子どもたちについても、そういう見直しの時期ではあろうかなと思いますので、検討はさせていただきます。で、どうするということは今ここでは即答はできませんので、
よろしくお願いします。10番森下君。はい、ありがとうございます。大変答えづらいところやとは思いますが、私も先ほども言いましたようにコミュニティを考えるならあそこは須田区域やと思います。木の光台場ですよ。そしたらやっぱり境原というのはちょっとおかしいんじゃないかなというふうには感じております。ですのでそのあたり、コミュニティを周にするのか距離を周にするのか、大変こうもう一度ここ考え直さないと、こういう問題あそこどんどんこういうふうな問題が出てくるんではないかなというふうに思いますので、ちょっとそのあたり教育委員会ばかりではあれなので、もし副市長が何かございましたらお答えいただければと思いますが、いかがでしょうか。市長。はい、森下議員の質問にお答えをします。大変難しい問題です。なかなかこの場で答えようがないというのが本音の部分でありますし、ただ教育長言われましたように子どもたちが歩いて通学するっていうことは大変大事なことです。最近は過保護すぎるのかなという部分もあります。すぐ車で送っていったり、そういう問題もあるんですけども、ただそういう規定の中で決まってあることですので、現状としては、教育委員会の内部でよく検討してほしい、とは思いますけども、ただその地域のコミュニティって言われますけども、例えば綾野台の自治会が須田区長会に入っていれば、そういう地域のコミュニティっていうのは須田地域とのつながりっていうのは考えていけるのかなという部分もあると思います。現代、木の光台の自治会というのは単独で、やられておりますし、境原へ行くことによってその地域のコミュニティが崩れるというようなことは、なかなかあまり考えられへんのかなというふうにも、思います。これは大変難しい問題ですので、教育委員会の内部でしっかりと議論をして結論を出していただいたらなというふうに思います。この部分については私もなかなか、教育委員会のことでありますので、公正という話にはならないとは思いますけども、例えば自治会が本当に須田地域の区長会の中で形成したとしたら、この考え方っていうのは考えていかな、一つのそれこそ地域コミュニティとして、そこの部分は考えていかなあかんのかなとは思います。ただ反面私らの立場としたら、このままいったら境原小学校が並行になるようなケースも出てくるのかなというふうに思います。非常に境原も確か複式になってたと思いますし、そういう学校を残せという話になってくるのであれば、逆にこう通っていただくっていうのも地域の全体のコミュニティを考えれば大切なことかなとは思います。なかなか答弁になりませんけども、今後教育委員会でしっかりと議論していただければなというふうに思います。10番森下君。ありがとうございます。私も歩くのは全然いいと思います。歩いていただいて体力つけていただくのもいいと思います。私も小屋口中学校山まで歩いてましたので、それで体力をつけれたと思います。ですので歩くのはどんどん歩いたらいいと思いますけども、やはりでもやはりそこにやっぱり公平性といいますか、必要じゃないかなというふうにも思います。コミュニティ木の光台が今そうやって須田に入ってないのは、これから入るというふうな形も考えられると思いますので、その時に子どもたちが須田じゃなしに木の方ですね、君の方にばっかりであれば、入りづらいんじゃないかなというのもありますし、木の光台
そこでバス乗ったとしても歩いていかないといけませんから、そういうことも一つ考えられると思います。ですので、さらにここはですね、先送りにするのではなしに、ちょっとまたしっかり考えていただかないと、こういう問題また出てくると思いますし、我々も聞くと思います。あそこをどんどん開発していこうと、市も考えていらっしゃると思いますし、どんどん来てもらいたいと思うのであれば、より安全で安心な子どもたちが通えるように、より考えていただきたいなと、子どもを中心に考えていただきたいなというふうに思いまして、私の一般質問を終わります。ありがとうございます。10番、森下君の一般質問は終わりました。この際、2時5分まで休憩いたします。